週刊ホームプラザラジオ版。この番組は株式会社タイムス住宅新聞社の提供でお送りします。2017年6月1日木曜日、時刻は11時47分になりました。 FM 読谷をお聞きの皆さん、こんにちは。パーソナリティの知花優です。毎日皆様のもとに新鮮な情報をお届けしている沖縄タイムス新聞、そのタイムス新聞とともに毎週木曜日に届く週刊ホームプラザを一緒に読んで情報を共有しようというのがこの番組です。準備できる方はお手元に、できない方はお耳をお貸しいただいて、この10分間お付き合いよろしくお願いいたします。さて、今週の女性のためのライフアップ情報誌週刊ホームプラザ、表紙を飾っておりますのは彩色兼備のコーナーから、白い花々に囲まれて凛とした表情でこちらを見つめる女性が掲載されております。社会を問うアート、美術家映像作家の山城さんです。一体どんな女性なんでしょうか。また今週のピックアップ記事です。10ページは一から琉球料理、淡白な渋いアレンジ多彩。8ページは沖縄の魅力インタビュー記事です。イオンタウン南城大里管理事務所営業の宮前さんにお話を伺っています。12ページは父の日企画、お父さんに贈りたいおすすめアイテムをご紹介。この他にも様々な記事掲載されておりますので、どうぞ最後までお付き合いよろしくお願いいたします。それでは早速ページをめくってまいりましょう。2ページ3ページです。彩色兼備のコーナーから、足元を掘り起こし世界へ。国際的なアート展や写真展に招かれ、アジアの若手現代アーティストのファイナリスト5組に選ばれるなど、国内外で注目が集まっている美術家映像作家の山城さん。米軍基地や戦争の記憶の継承など沖縄に根ざした作品を生み出してきました。子供の頃から絵が好きで画家になると高校大学では絵を学びました。大学院時代に留学したイギリスで映像の面白さに触れ、映像作家を志したとのこと。しかし県内に学ぶ場はなく、ブライダルのカメラマンのバイトや独学で技術を習得したそうです。そんな山城さんの制作の姿勢はストイック、毎回自分を超えるということを課題として前作の模写などは行わないんだそうです。現在県内では9年ぶりとなる個展を開催中。人の営みを力強く描きたい、沖縄を拠点に世界に通用するクオリティの作品を発信していくと凛とした眼差しで話してくださったそうです。どうぞ皆様、個展にも足をお運びください。続いて4ページ、シニアウェーブ生き生き自分流 in ホームプラザです。今回は北大東島の歴史を語る林鉱山元作業員の沖山さん87歳にお話を伺っています。昔の経験を生かし、時々島のガイドなども行っているという沖山さん。島で唯一の高圧受電設備の主任技術者とのこと。どういうことかと言いますと、今年8月で88歳になるんですが、今でも電柱に登って作業を行っているんだそうです。そんな沖山さん、現在熱中しているのはグラウンドゴルフ。お互いにお互いのプレーを褒め合うからいいよね、特にホールインワンをした時など最高の気分だよと朗らかな笑顔で話してくださったそうです。そのお隣6ページでは、心も体も健康にアーユルヴェーダのコーナー。今回のテーマは梅雨の過ごし方。昼間は湿度が高いこともあり暑く感じますが、朝と夜は冷え込むこともあります。まあ、そういった時に冷房や冷たい飲料水などを使っていますと、体のバランス、エネルギーのバランスが崩れて体調を悪くしてしまうんだそうです。この梅雨をどうやって大切に過ごすかで夏を快適に過ごすことができますよということで特集組まれておりますので、気になる方はぜひご覧ください。続いて7ページはクイズで脳トレ、頭の体操にいかがでしょうか。続いて8ページ、発信沖縄の魅力、未来を作る企業、イオンタウン南城大里管理事務所営業の宮前さんにお話を伺っています。地域密着型の集いの場にということで、こちらのイオンタウンでは子どもたちの発表会や地域企業とのコラボなどイベントを数多く開催しているとのこと。また子どもからお年寄り、障害のある方など誰にでも優しいユニバーサルデザインが評価されて、2013年度福祉のまちづくり県知事賞も受賞。そんな場所で働く宮前さん、心がけているのはいつも挨拶、
いつも笑顔で挨拶をということで、そんな宮前さんの可愛らしい笑顔、こちら本誌で確認することができますので、ぜひご覧ください。そのお隣には宝言葉しまくとばのコーナー、ワッターヤグーの由来ということで、野号の由来について載っております。そして9ページはユンタクサロンのコーナー、今週は3編の投稿が掲載されております。10ページ11ページは松本佳代子の一から琉球料理、旬を迎えている渋いを使った渋い節と渋いのすり流し、2つの品がレシピとともに紹介されております。水分が多く低カロリーでビタミン C も含まれており、また利尿作用があることでむくみにもいい、そんないいことずくめな渋い料理、今日の夕飯にいかがでしょうか。続いて12ページ13ページです。父の日企画、お父さんありがとう、日頃の感謝を込めてということで、ビールやファッションアイテム、お肉にジムの宣伝など、父の日にプレゼントすると喜ばれそうなアイテムがたくさん掲載されております。こちらを見ながら父の日のプレゼント考えてみてはいかがでしょうか。14ページはなるほどトピックス、今週は5つのトピックが掲載されております。15ページはいいね県産品、甘酸っぱい爽やかな味をということで、大宜味村さんのシークワーサージャムが掲載されております。16ページ食楽サーチのコーナーです。こちら今回は浦添市前田にあります満作、うなぎで作ると書いて満作さんが紹介されております。タレがですね、ご飯に染み込んだ非常に美味しそうなかば焼きが掲載されております。そのお隣には喜びご飯のコーナーです。今回は疲労回復に島らっきょうということで、豚肉のサラダが紹介されております。さらにそのお隣17ページです。ドクター国中と野菜ソムリエ堀さんによります野菜スタイル、ほんのり香るフーチバーということで、なかなか癖のある香りがするフーチバー、苦手な方でも食べやすくということで、今回はですね、刻んで混ぜて揚げるだけ簡単チキンナゲットのご紹介です。かなりの量のフーチバーが入っているのですが、揚げると香りが和らぐので苦手な方にもおすすめですとのこと。またこれから先6月7月と様々な季節変わるにつれての食生活の見直しについて、堀さんと国中さんが話してくださっています。ぜひご覧ください。18ページ19ページはエンタメのコーナーです。今週は本が2冊、映画が2本、またラジオや CD のコーナーもございます。20ページは初めましてのコーナー、赤ちゃんの写真を大募集中です。21ページ右半分はノリノリリンパのコーナーです。ご機嫌な毎日のためにということで、今回は家族との時間を大切にするため、リンパ療法サロンマノマノを起業した金城明美さんを紹介してくださっています。そして21ページ左半分と、そこから23ページにわたってインフォメーション、イベント情報や講演会のお知らせなど載っておりますので、ぜひご覧ください。さて今週の週刊ホームプラザラジオ版以上となります。最後までお付き合いいただきありがとうございました。今週のエンディング曲は父の日企画ということもありましたので、この曲を聴きながら父の日のプレゼントを選んでみてはいいのではないでしょうか。ケツメイシで親父のメールです。それでは皆様、また来週お会いいたしましょう。パーソナリティは千葉なゆでした。